結婚生活において重要なのは夫婦の関係だけではありません。実は義両親や義兄弟といった方々との関係も夫婦の関係と同じくらいに重要になってくるのです。私の場合には義母と義妹の関係に悩まされました。どれだけ理不尽なことを言われても、彼女らが夫の家族だと思うとあまり強く言い返すことができないのです。しかし調子に乗っていた彼女らにとうとう天罰が下ることとなりました。それは私にとっても本当に信じられないような出来事だったので、人に意地悪なんてするもんじゃないなって今回の件でつくづくそう思いました。私の名前はあかり。今年で29歳になる会社員です。大学を卒業後に出版社に就職し、そのまま7年目に突入しました。今は作家さんやライターさんを担当し、様々な雑誌に載せる文章を書いてくれる方々と打ち合わせをしながら仕事を進めています。雑誌の締め切りが迫ると、時には家に帰れないほどの激務となることもありますが、最近ではようやく仕事のやり方がつかめてきて、大変ながらもとても充実した日々を送れています。あまりの大変さに出版社に就職したことを後悔したこともありましたが、今ではもうそんな思いはなく、このままずっと出版の世界で頑張っていこうと思っています。夫の祐介とはもうすぐ結婚して3年になります。私たちは友人の紹介で知り合い、テニスが趣味という共通点からあっという間に意気投合。そのまま交際へと発展し、2年後には無事にゴールインしました。私たち夫婦の間に子供はおらず、今は夫婦だけでの結婚生活を送っています。結婚後も夫婦関係は円満で、私たちはおしどり夫婦として近所でも有名になるほどの仲良しぶりでした。しかし、一見幸せいっぱいに見えた私たちの結婚生活には一つだけ問題がありました。それは義母と義妹である千佳との関係です。二人は義父と一緒に義実家で生活していて、独身の千佳はフリーターをしながら、週末になると合コンや婚活パーティーに繰り出しているようでした。私たちはマンションを借りて生活していたので、日々の生活で直接関わり合うことはなかったのですが、それでもお盆やお正月などには義実家への挨拶がついて回ります。私としては煩わしくて仕方ないのですが、祐介の顔を立てるためにも行かないわけにはいけません。するとそこで義母と千佳による私への嫁いびりが始まってしまうのです。あら、あかりさん、久しぶりじゃない。しばらく見ない間にまた太ったんじゃないの？肌もボロボロ、髪もボサボサだし、そんな容姿じゃ、うちの祐介が恥ずかしい思いをするのよ。ほんと、お兄ちゃんもなんでこんな鬼ダサい人と結婚なんかしたのかしら。せっかくお嫁さんが来てくれて喜んでたのに、こんな魅力のない人が来たんじゃ意味ないわ。あかりさんみたいな人がうちの家族になったなんて恥ずかしくて他の人たちに言えないわよ。私が義実家に入った瞬間、二人はそう言って私の容姿を攻撃してきます。確かに私はそこまで美人というわけではありませんが、だからといってそこまで言われるほどルックスに気を使っていないなんてことはありません。きちんと食事を管理して運動もしていますから、決して太ってはいませんし、体重や BMI から判断しても、れっきとした標準体型です。肌に悪いものは食べないようにしていますし、髪だって月に一度は美容院でトリートメントをしてもらっています。そして何より、それを言っている義母と千佳が、私から見て決して美意識が高いとは思えないのです。一体どの立場からそんな上から目線な発言が出てくるのか、控えめに言って意味がわかりませんでした。私があっけに取られていると、すかさず祐介が、おい、二人とも何ふざけたこと言ってるんだ。あかりは俺の大事な嫁なんだぞ。二人ともちゃんとあかりに謝れ。と言って、義母と千佳を叱りつけてくれるのです。すると二人は一応、形だけの謝罪をくれるのですが、その目の奥は笑っていて、全く反省の色が感じられません。というか、反省するような心根のある人間だったら、
そもそも人の容姿を攻撃したりなんかしないでしょう。その後も無理やり家事を手伝わされた挙句に散々に文句を言われてしまいます。ちょっとあかりさん、洗濯物の畳み方が違うわよ。前にも注意したのに、一体何度言ったらわかるの？さっき掃除してもらった部屋だって、部屋の隅っこに埃が落ちてたわよ。今からもう一度行って、掃除し直してきなさい。ほんとあかりさんって学習能力がないんですね。毎回同じことでお母さんに怒られてるし、この前やってもらったアイロンがけだって、シワが残ってて、私が出先で恥をかいたのよ。家事もまともにできないようなお嫁さんじゃ、お兄ちゃんがかわいそうだわ。などと言って、ひたすらに私に向かって嫌味を並べてきます。こんな時、祐介や義父がいれば、しっかり二人をたしなめてくれるのですが、残念ながら彼女らは、祐介や義父がいないタイミングを見計らって嫌味を言ってくるのです。私にはそれが苦痛で仕方ありませんでした。もちろん、そのことは何度も祐介に相談していました。すると祐介はすぐに義実家へと連絡して義母と千佳に対して抗議してくれるのです。それはとても嬉しいのですが、残念ながらそれが状況を好転させることはありませんでした。困った私は祐介から義父の連絡先を聞いて、とうとう義父に相談することにしました。義父は私の話を遮ることなく最後まで聞いてくれて、きちんと二人を叱りつけておくからと約束してくれました。その言葉に私はほっと胸をなで下ろしました。しかし残念ながらそれでも状況は変わらなかったのです。ここまで来るともう何をしてもあの二人が変わることはないのだろうなと諦めるようになりました。そんな時に私の相談相手となってくれたのがコラムニストの弘則でした。弘則は5年前、私がライター担当となったばかりの頃に、うちが出している雑誌に応募してきたコラムニストで、私が最も長く付き合いのあるライターさんです。弘則の書いてくるコラムは、そのどれもが独創性にあふれていて、私が上司に採用を強く推薦して一緒に仕事させてもらえることになりました。もちろん、担当とライターさんは基本的にはビジネスパートナーです。ほとんどのライターさんとはどんなに付き合いが長くなろうとも仕事の話以外をすることはほとんどありません。しかし、私にとって弘則だけは例外で、打ち合わせの際などにはよくお互いのプライベートの悩みを話していました。弘則の恋愛の悩みを聞くこともありましたし、私が祐介の愚痴を言うこともありました。そうやってお互いの悩みを言い合うことが、私にとってはいい息抜きになっていたのです。もちろん、弘則に恋愛感情を抱いたことは一度もありませんが、ただのビジネスパートナー以上の関係を築いていたことだけは確かです。私が弘則に絶対の信頼を置いていたように、弘則も私のことを担当として信頼してくれていました。そうやってお互いに信頼関係を築き上げてきたからこそ、私たちは協力して素晴らしいコラムを雑誌に載せることができたのです。私が抱える数多くのライターさんの中でも、弘則の文才は文句なしにナンバーワンだと思っていました。そのくらいに私は弘則のコラムニストとしての能力を高く評価していたのです。そんな弘則に私が義実家での悩みを打ち明けるのは当然のことでした。私は義実家で嫁いびりを受けるたびに、弘則にそれを相談していました。もちろん、弘則から直接的な解決方法やアドバイスがもらえるわけではないのですが、それを黙って聞いてもらえるだけで、私は心がスーッと軽くなるような気がしていたのです。そんなある日のことです。私の耳にとんでもないニュースが入ってきました。なんと、千佳がとうとう結婚することになったというのです。もちろん、合コンや婚活パーティーに参加して結婚相手を探していることは知っていましたが、正直、あの性格では結婚は難しいと思っていました。それが突然、結婚することになったと祐介から聞かされて、私は愕然としてしまいました。それと同時に、あんな性格の悪い女と結婚してしまうなんて、
旦那さんになる人がかわいそうだなとも思ってしまいました。どうせその人の前では猫をかぶっていい女アピールをしたのでしょう。私がそう思いながら話を聞いていると、最後に祐介から、今週の土曜日に駅前のホテルで両家の顔合わせがあるんだけど、技師としてあかりも来てくれないかと言われました。それを聞いた瞬間、私は迷ってしまいました。決してその日に予定があったわけではありません。予定はバッチリ空いていたのですが、これまで地下にされてきたことを考えれば、どうしても行く気にはなれなかったのです。しかし、私のそんな気持ちを表情から察した祐介は、あかりの気持ちはよくわかるんだけど、今回は地下の一生に一度の晴れ舞台のことだし、俺としても地下の結婚を精一杯お祝いしてあげたいって思ってるんだ。だから、あかりもなんとか協力してくれないか？頼む。この通りだ。と言って、私に土下座をしてきたのです。私はとてもびっくりしましたが、実の妹を思う祐介の気持ちが痛いくらいに伝わってきました。聞けば、相手方の親戚もそれなりの人数が出席するそうで、こちら側も私が参加しないと人数が釣り合わないそうです。そういった大人の事情もわからなくはないので、結局私はその顔合わせに参加することにしました。そしてその旨を祐介から義父に伝えてもらうことにしたのです。私が参加することになって、義父もとても喜んでいたそうです。私はせっかく参加するのならと、フォーマルスーツを新調し、その日だけはどう取り繕ってでも、地下のことを精一杯祝ってあげようと思いました。それから2日後、私の携帯電話に突然、弘則から電話がかかってきました。弘則から電話が来ることなど、コラムの締め切りを伸ばしてほしいというお願い以外来たことがありませんでした。しかし、今回は時期的に間違いなく仕事の話ではありません。今回、弘則に書いてもらっているコラムは、まだ締め切りには余裕がありますし、弘則が書き慣れている内容ですから、特に私と打ち合わせる必要がない案件だったのです。不思議に思った私が恐る恐る電話に出ると、弘則は思いのほか明るい声で、実は今日、あかりに大事な報告があるんだ。と言ってきました。いきなり電話が来たからびっくりしたじゃない。それで、私に大事な報告って何？私がそう聞き返すと、弘則はとても嬉しそうに、実は俺、結婚することになったんだよ。まだ式は先なんだけど、日取りが決まったら連絡するから、ぜひ結婚式にも来てほしいんだ。と報告してきたのです。その報告に私は涙が出そうになりました。私がライター担当になってからの5年間、仕事では担当とライターの立場から苦楽を共にし、プライベートの相談までも乗ってもらっていた弘則が結婚するなんて、まるで自分のことのように嬉しくなってしまったのです。とうとう結婚するのね。本当におめでとう。結婚式にもぜひとも参加させていただくわ。お相手がどんな女性なのか気になるけど、それは今度会った時にゆっくり聞かせてもらうわね。そう言って私たちは電話を終えました。なんだか身近で結婚報告が相次いだことで、私はとても幸せな気持ちになりました。そしてそんな幸せいっぱいな気持ちのまま、地下の結婚式の顔合わせ当日を迎えたのです。私が指定されていた駅前のホテルに到着すると、ロビーにはすでに義母とチカがいて談笑していました。私が挨拶をしようと近づくと、それを見た義母が明らかに怪訝な顔をしながら、あかりさん、あなた一体何しに来たのよ。この会場にはよそ者は立ち入り禁止なのよ。と言い出したのです。私はその意味がわからず、その場に固まってしまいました。するとそれを見たチカが、今日は大事な私の結婚式のための両家の顔合わせなのよ。あかりさんなんかに参加されたら、花嫁の私が大恥をかくことになるじゃない。しかも、そんな鬼ダサいスーツなんか着てきちゃって、恥ずかしいったらありゃしないわ。
あかりさんはうちにお嫁に来ただけで、所詮は赤の他人なのよ。ここは私たち家族だけでやっておくから、あかりさんはうちで家事でもしててちょうだい。と言ってきました。それを聞いた瞬間、私は頭が真っ白になりました。せっかくチカをお祝いしてあげようと、スーツまで新調してホテルに来たのに、まさかそんなことを言われるなんて思ってもみなかったからです。私がショックを受けたまま、その場に立ち尽くしていると、チカはおもむろにバッグから水筒を取り出し、そのまま蓋を開けました。この状況で水分補給をするのかと思いきや、なんとその水筒を私の顔面めがけてスイングしたのです。いいから、早く帰れって言ってるのよ。その言葉が聞こえたと同時に、私は顔面に思い切り冷水がかけられたことに気がつきました。せっかく気合を入れてしたメイクが、その水によって落ちてしまったことは、さほど気にはなりませんでした。メイクはいくら崩れても、また直せばすぐに元通りになります。しかし、チカとの関係は、もう修復することができないと思いました。確かに私は、チカとは直接の血縁関係にはありません。義理の姉という立場は、チカから赤の他人と言われて仕方のないものです。しかし、せっかくチカのために時間を取ってきたのに、その善意を踏みにじり、あろうことか、冷水を浴びせて追い返すなんて、まともな人間のすることとは思えません。そんな人間とは、もう人生において関わる価値がないと思ったのです。私はショックに打ちひしがれながら、そのままホテルを後にしました。主役の一人であるチカから帰れと言われている以上は、もうここに自分の居場所はないと思ったのです。ホテルを出た私は、すぐに近くのカフェに飛び込み、注文をする前にトイレへと駆け込みました。そして持っていたハンカチで顔を拭き、急いでメイクを直しました。そうして、ようやく店内へと戻った私は、お気に入りのコーヒーとショートケーキを注文し、すさんだ心を癒すことにしました。もうとてもこのまま家に帰れるような心の状態ではなかったのです。そうしているうちに気がつけば2時間が経過していました。空になったコーヒーカップとケーキの乗っていたお皿を眺めながら、私はまだ先ほどの出来事が受け止めきれないでいました。すると、いきなり弘則から電話がかかってきたのです。こんな時に一体何だろうと思い電話に出ると、弘則は焦った様子で、あかり、もしかしてさっき駅前のホテルにいなかった?と聞いてくるのです。私はどうして弘則がそれを知っているんだろうと思いつつ、確かにいたけど、と答えました。すると電話口の向こう側で、弘則が言葉を失っているのがわかりました。私もどう言っていいかわからず、しばらくの間、お互い無言が続きましたが、とうとう弘則が口を開くと、あかり、申し訳ないけど、今すぐさっきのホテルに戻ってきてくれないか?少し離れたところにいるなら、タクシーを使ってもいいから。と言ってきたのです。ホテルからすぐ近くのカフェにいる私は、タクシーを使う必要はありませんが、その言葉から何かよほどのことがあったんだなと推測することができました。私が急いでホテルへと戻ると、清掃を決めた弘則がロビーで私を待っていました。そして、弘則に導かれるままに、私が到着した場所こそ、チカの結婚式の顔合わせの部屋だったのです。私が弘則と一緒に中に入ると、それを見た義母とチカの顔からどんどんと血の気が引いていきます。まさか私と弘則が知り合いだとは思わなかったのでしょう。そして、ここまで来て私はようやく状況を理解することができました。そう、弘則こそ他でもないチカの結婚相手だったのです。私が席に着くと、弘則は立ち上がったまま話を始めます。皆さん、本日はお集まりいただき、誠にありがとうございます。冒頭から残念なお知らせですが、今回の結婚は破談とさせていただきます。その瞬間、室内が騒然となりました。これから結婚に向けてお互い打ち解けていく場で、
突然新郎が破談を宣言したのですから、それも当然でしょう。ちょっと、破談ってどういうことなのよ。せっかく今まで仲良く付き合ってきたじゃない。チカはそう言って弘則に抗議します。しかし、弘則がそれに動じることはありません。俺も今朝までは破談にするつもりなんて1ミリもなかった。でも、さっき見てしまったんだよ。俺の大事なビジネスパートナーであるあかりに、あなた方がひどいことを言った挙句に、水筒の水をかけているところを。弘則はそう言って、チカと義母の方に目をやります。私もそれにつられるように目をやると、二人は親子揃って顔面蒼白になっていました。まさかあの姿を弘則に見られているとは思わなかったのでしょう。違うのよ、弘則さん。あかりさんの態度が良くないから、ちょっとお説教してただけなのよ。ねえ、チカちゃん？そうよ。あかりさんがいつも私たちに意地悪するから、ちょっと反省してもらおうと思ってやっただけよ。元はといえば、あかりさんが悪いのよ。義母とチカは、そう言って必死に嘘800を並べて自分たちを正当化します。それを聞いた祐介が思わず立ち上がり、二人を叱りつけようとしたその時でした。バン！室内に激しくテーブルを叩く音が響きました。慌てて音のした方を見ると、弘則が鬼の形相で義母とチカを睨みつけていました。いい加減にしろ！そんな子供騙しの嘘がまかり通ると思っているのか？あかりは俺をコラムニストとして推薦してくれて、ここまでずっと支えてくれた命の恩人なんだ。あんたらがどう言おうが、あかりの人間性はこの俺が一番知ってるんだよ。あかりは絶対に人に意地悪をしたり、人を陥れたりする人間じゃない。あんたらみたいなゲスな人間とは違うんだよ。弘則がそう言うと、室内は静まり返ると同時に異様な空気に包まれてしまいました。その沈黙を破るように、弘則のお父さんが、弘則がそこまで言うということは、よほどの思いがあるんだろう。申し訳ありませんが、結婚は破談にいたしましょう。と言って席を立ちました。すると、それにつられるように、弘則側の親戚が次々と席を立ちます。それを唖然とした表情で見つめる義母とチカの二人。私をいびったことによってこんな目に遭うなんて、ロビーで会った時には思ってもいなかったでしょうね。弘則側の親戚に続くように、私も席を立って、今度こそ自宅へ帰ることにしました。部屋を出る際に少しだけ二人と目が合いましたが、私の言いたいことはすべて弘則が言ってくれたので、もう私からは何も言うことはありませんでした。それから二人は家に帰ってから義父にこっぴどく叱られ、別人のようにおとなしくなりました。聞いたところでは、義母は義父から次に私をいびったら離婚すると釘を刺されたそうです。さすがに離婚というワードを出されたことで、義母は事の大きさを理解したのでしょう。そして祐介は、なんと、実の妹であるチカとの絶縁を決断したのです。祐介にとっては可愛い妹のはずですが、それでも私をいびるやつは絶対に許せないと絶縁を決めてくれました。しかも、これでやっと自分のしたことの重大さに気がついたのでしょうね。それから何度か所用で義実家を訪れることがあったのですが、以前とは違い、二人から全くいびられることはなくなりました。やはり今回の件は彼女らにとっても相当に応えたようです。よほどのことがないと結婚が破談になるなんてありえないですからね。ちょっとかわいそうな気もしますが、自業自得だから仕方ありません。一方の私は今も変わらずに弘則と一緒に仕事をしています。ライター担当になれたことで、弘則のような素晴らしいコラムニストと出会うことができたのですから、このような役割を与えてくれた会社には本当に感謝しています。そして今回の件で私の弘則への信頼がより一層深まりました。これからも弘則の協力を得ながら少しでもいい雑誌を作れるよう精一杯頑張っていきます。